皆さんこんにちは。ただいまより第149回日照簿記検定試験1級に関する回答速報を開始いたします。担当はレックの富田でございます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、じゃあですね、まあお時間短いんで、15分程度ということでね、本日皆様方にご回答いただきました。1級の本試験に関するね、まあ用紙と要点用紙ということで、少しお話の方をさせていただきます。まずは皆さん、長いことのご学習いただいた後ですね、まあ本日も試験自体1日ね、まあ夕方までやるわけではないですけどね、2本、紹介と講演と2本ね、まあ同時に受けなきゃいけないというところが1級の特性でございますんで、まあおそらく皆さん今日はね非常にお疲れになったと思います。まあ特に1級の受験生さんはね、試験に至るまでの準備期間が非常に長いのでね、それはすなわちまあ学習量が多いからにね他ならないわけですけども、そうなるとね、直前期の見直しっていうのも相当本当に追い込みをかけなきゃいけないっていうところもあったと思うんで、まあかなりね精神的にも肉体的にもね、負荷がかかった時期だったと思います。まあそれもこれもね、今日の段階で一旦問題に対峙していただいた段階で一つ区切りを迎えたというところでございますんで、まあ今日以降ねしばらくはまず心身ともにリフレッシュをするということにね、集中していただいてもいいんだと思うんですね。その後には、まあ、今回ご回答いただきました問題の再確認等を通じてですね、知識の固定化を図るとか、まあ、さらにはせっかくここまで努力されたわけですからワンランク上に進むと、公認会計士であったりとか日照のあとは税理士ですね、こういったものなんかも少し見据えてね次のステップということをお考えいただいてもいいんじゃないかなというふうには思うんですが、まあまずはその前にとりあえず今回ご回答いただきました一級試験についてのね、状況というものを少しお話ししようというふうに思います。まあお話自体はねご承知の通りと言ったらあれですけど、私富田がさせていただきます。ただまあ、授業をお受けいただいた方はお分かりの通り、私は商業部会計学の担当なので、講演に関してはね、本来であれば講演担当と分かれてやるのが理想なのかもしれませんけども、まあ時間自体も短いというところがあるんで、そちらの状況に関しましては講演担当の方でね問題回答及び作成をした回答ございますんで、さらにはその書簡等も、まあ、私の方でね、聴取はしておりますんで、そういった内容を含めまして、まあ、今回一級紹介全体のね、問題の状況というものをお話してみようというふうに思います。でまず今日もって言ったらいいんですかね、まあ一級の場合には固定化しないんで何とも言えないんですけども、本日の第149回検定に関してはまず工業簿記原価計算に関して非常に平易であるという評価がまずね、講演担当者揃って、出てきた言葉でございます。これはね相当程度ちょっと高得点狙えるんじゃないかというふうなまず評価でございました。まあ、当然一級の問題でございますから、相も変わらずねデータ収集であったりとか整理とか、そういった作業のところというのは多少なりとも求められるところはある。ただ通常のっていうのかな、例年他の試験ね、他の回に出題されてる試験問題なんかと比較しても、今回はそれが図抜けて多いということもなければ、資料自体が見にくいということもない、ね、だから基本の計算過程を追ういうことを、まあ、まさに基本を忠実に問題回答を進めることができれば、その作業に入る前のね、情報収集整理の活動自体があまり大きな負荷を生まないというのが今回の試験の特性であるという判断を講演担当揃ってしております。従いまして、まあ、今回はまず一つ大きな傾向から申し上げてしまうと、この工業原価計算で取るだけ取る、で取るだけ取っていただいた上で、まあ、紹介は最低限の点数確保およびプラスアルファを確保という形でですね、全体としての得点向上を図るというのが基本の戦略であろうというふうに思われます。したがって、まあ、講演担当者の希望としては、今回の問題は僕じゃないですよ、講演担当者が言ってるんだけど、まあ、2人揃ってですね、まあ、やはり工業簿記原価計算トータルで40点を上回る得点を取るということは、
一つ目標に据えるべきであろうと、ね、まあ、目標というよりは最低限のクリア課題というふうに言ってもいいんじゃないかというふうに言ってたものもおりますんで、まあなかなかね、本試験ですからその40という壁は3級2級じゃあるまいしね、なかなか厳しいところは正直あるかなというふうには思うんですけども、ただ変にね、駆動ですけどもこう引っ掛けようとか、そういう意図が少し、薄いのが今日の問題の特性で、まあ真に、基本に忠実な作業過程を追っていただくことができれば十分対応は取れるよとこういう問題になってるからこそっていうところだとは思うんですけども、まあ一つの目安として、トータル40、工業部原価計算で40というのはやはり意識をしていくべきだろうということはですね、まあやはり、状況として上がってきてるというところがございます。まあそうだな、ただねこれ私実はちょっともう受講生さんとも少し、連絡を取ったんですが、まあ今日受けてきてね、結構ね手応えあったって言ってます。まあ商業武器、まあ、この後少しお話しますけどね、商業武器が連結倉庫だったんで、この連結がね、まあ、結論的に言ってしまうとえぐいんですよ。で何がえぐいかって言ったらもういわゆる資本連結なんですね。で資本連結の領域がえぐいのと、または包括利益計算書がねちょっとやっぱ時慣れがそこまではないと思うので、厳しいというところがありますから、少しやっぱりねその段階もう紹介の問題チェックをした段階でちょっと気持ちが萎えそうになったと。ただ、まあ、そこは気持ちを取り直してね、しっかり回答戦略を立て直してね、取れるところをしっかり解いた上で会計学に移行し、で工業武器原価計算の問題見た時にはちょっとやっぱり落ち着いたって言ってましたね。それはねまあ彼曰くですけど、その前段で商業武器がちょっと厳しかったんだけど、会計学は今回取りやすいんですよ非常に。ですからまあ会計学でこれ十分カバーできんじゃんとね。ってことは商業武器はもう足切り回避プラスアルファぐらいで十分だなと。でそれをカバーするだけの点数はもうこれはいけると、会計学でいけると。でそうなってしまえばあとはもう公言勝負だなと。公言で点数を積むだけ積むことができれば十分合格ラインに乗るはずだっていう計算が自分の中でもできたっていうんですね。で期待をしながら工業武器迎えたらば、実際問題チェックしてね、チェックしていく過程でね、あらあらあら、これいけんじゃないかなという感覚になったとは言ってましたね。でそうするとまあやっぱりね、紹介後半会計学の問題回答の段階でまあ波に乗ることもできてたんで、非常に気持ちよく問題が解けたというふうにはまあ彼は言っていました。ただほら今の所感ですから、実際に採点結果がそこの場で出てるわけでも何でもないんでね、でそれは分からないですけども、まあ、当然ご本人もそんなことは分かってるんですが、ただね少なくとも変にこううやむやなっていうのがね、もやもやしたものが自分の中に残って会場を後にするっていう感じではなかったと。まあ難しいは当然難しいで、悩むところは悩んだけども、ただ連結会計の一部難解な論点を除けば十二分に力を出し切ることはできたかなと。でもしかしたらこれは期待もできるんじゃないかなと、自分の力は出し切れたからというふうにですねおっしゃっていましたんで、まあそういう感覚になれるぐらい、まあ、逆に言うと今日の工業原価計算というもので、ある程度しっかり点数を積んでいくということが大事だったんじゃないかなというふうに思います。まあ論点としては好き嫌いは当然ありますよ。特に原価計算なんか毎度おなじみの論点でございますが、まあ、この手の問題はねもう抜本的にというか根本的に嫌いな人は嫌いなんでね、何とも言えないところはあるんですけど、ただこれ珍しいっていう表現が合ってるかどうか分かんないんですけどね、まず1級レベルの問題になってくるとですね、各担当者が回答作りをします。でその上で模範回答の付け合わせをしたりっていうところをやるんですが、まあ大体答えは割れんですよ。1箇所2箇所はずれると、違うの出ちゃったというのはあるんですけど、まあそれもね全くない今回は。だからすり合わせの必要もない、すり合わせじゃなくて確認なんですね。こうだよねこうだよねで終わっちゃうっていう、だからそういうことを考えると、まあやはりマザラカレとかね、その受講生さんとかおっしゃってたような感覚っていうのはずれてなくって、やっぱりまあベーシックだし、
基本に忠実であればしっかり点数を伸ばすことができた問題なんだと思います。逆に言うとそこのね一つ判断指針になるのが今日の問題なんだと思うんですよ。すなわち今日の問題見た時に何をどうしたらいいのかわからんとか、根本的に作業過程を組み立てることができないとかいうところになってくると、今回出題させていただいてる、まあさせていただいてる僕が作ったわけじゃないですけど、今回出題された論点に関してはですね、まあ、ちょっとまだ基本が固まってない、ね、その少佐だと思いますね。だちょっと厳しい言い方になっちゃうけども、やっぱりこういった部分で、止まっちゃうとかああいうところがあればですね、やっぱその論点は基本の部分が固まってない証になるから、まあ、そこをねやっぱ是正ないし法制図るということは必要だろうし、またそういうふうになってしまった過程というものは今後のことを考えてもですね、やはりしっかりと自分の中で把握をし、今後どのように改善をしていくべきか、それは捉えておくべきだと思うんですね。そういう類の、まあ、一つ判断指針できたというのが今日の問題だと思いますね。だからまあ多くの方々は工芸に関してあまり多分ストレス感じてないと思いますよね。ですからまあこれはしっかり基本頑張って固めてきた人のための、まあ、ご褒美ってことはないですよね。本試験ですからやっぱ難しいは難しいんで、当然僕が言ってるのは基本だ基本だっつったって誰でも彼でもできるってことじゃないですよ。一級の試験の中で基本を重視した問題だってことですから、まさにテキスト載ってる説明ができればできるってそういう意味じゃないからね。それは別に基本でも何でもないで、ただの暗記ですから、そういうことではないです。当然一級ですから、そういうことではなくて、まあ基本をねしっかり自分の中に取り込むことができた人にとってはベーシックな問題と言えたのが今日の問題なんだろうなというふうに思いますんで、まあある意味ですけど今回の問題に関してはもう基本的に工業部原価計算で取るだけ取ってもらうというスタンスにはもうならざるを得ないような気がします。でその上で商業部会計学の論点移りますが、まず会計学に関しては僕は個人的にはですね、これ満点ベースでもいいのかなと思いました。ただね、まあ一部嫌いなところもあるでしょうと、それはまあ連結をこんなに押すかねっていう気もしないでもないんですが、会計学計算第2問退職給関連の扱いでね、まあ設問要求5つあるうちの後半の4番5番、ここら辺がいわゆる連結会計上の取り扱いを要求してるね。で連結退職対象における退職給与にかかる負債答えなさいとは、まあ、こんなのはですねその前段としての退職給与引き当金なんかを回答しておいていただくことができればなんとなく問題は解けたと思うんです。あえて言えば、まあ、5番だよね、連結包括利益計算書における退職給与にかかる調整額税効果適用後の純額で答えてくるというお話でございます。まあ、ここら辺なんかも実は作業としては定型的だったりはするんで、まあ、直前期なんかでね私どものレックでも授業中扱わせていただいておるんですが、まあ、そこに定型的に当てはめていただくだけでもこの問題は解けたんですけども、まあ、ただねやっぱり期間も短いというところもあったり、あとはやっぱり馴染みにくいというところも少しあると思うんで、最悪ですね最悪連結絡みの論点を落としたとしてもですね、まあ丸々落とすということは多分ないと思うんですよ。だって丸4番の連結ベースに載せるべき退職給にかかる負債って要は未認識債を乗っけなきゃいけない話ですから、でしょ、未認識の存在を無視をして退職給産務と連結産務を退職給にかかる負債として扱えばいいだけの話なんだから、その前提からすれば、まあ、丸4番は連結の領域ではありますけども当然にまあこれは取れるべき論点だろうし、でもっと言っちゃうとね丸1番から丸3番は個別会計上の退職給でしょ、これはいくらなんだって取らないといけないわね。でそれはもう皆さん方も多分実感されてるところだと思いますよ。で今回のこの問題はどえらいサービスがあってですね、なんでそんなことまで言ってくんだっていうぐらいの話でね、まあむしろ数字があることによってちょっと最初はね抵抗があったかもしれないけどさ、問題文見ちまうとですね、当期末の段階ね、まあ、正確に言うと2007年度中数理計算債1050銭引き当て不足、まあ不足ですから不利差ですよね。でこれが生じておるよと、まあ、いうことを言っとんですが、わざわざ数理計算債当期発生の数理計算債不利差いくらっていうのを言ってくれてるんですね。でしょ、ただもうこれ実際もう皆さん方勘定内に何なり作って集計やってきゃ分かりますけど、期末における退職給債務で期末における年金資産これどっちも不利債立ちますから、それ合計してっていただくとここに言ってる1050になるんですよ。だから裏が取れちゃうんですねこれ。
だ1050フリーサイダー一致すれば、ああここまでの処理全部合ってるなっていう、まあ一安心できるようなスポットもできてたりするから、すげえサービスだなこれって僕もやってて思ったんですけど、あんまりこういう問題資料出してくれることないんでね、まあまあこれなんかある意味ちょっとサービスだったのかなっていうぐらい僕は感じました。ただまあ厳格に言うとね、ここら辺登記の段階で災害1050発生してますよというような記述があるじゃない。でまあ逆に言うと記事の段階で存在していた数理計算災がどうこうとかって全く言ってないわけですよ。で言ってないということを考えれば当然それはないものと考えるしかないでしょという判断なんで、前で当年度発生分のみが対象だよっていうことを特定するという意味でも書いてくれたのかなっていう気はするんですけどね。まあいずれにしてもこれはね解けますよ。で私紹介の担当者として申し上げさせていただければ、ちょっと厳しい言い方になるかもしれないけど、今日の第2問ね、第2問におけるところの設問内容、まあ5つ丸1番から丸5番答えていただくとして、まあ1から3はもう絶対取んなきゃダメですね。これは取んなきゃダメですよ。だって機種の引き当て金があって、期末の引き当て金は算定できるでしょ。で不動だけど機種引き当て金の段階で未認識する計算差ないんだからね。で機種引き当て金残高と当期末引き当て金残高比較すれば1歳の増加額出ますから、だって引き当て金がまるまる1歳だっつってるんで、したがってその引き当て金の増加額イコール1歳の増加高、したがって増加高かける 0.3 税率かけていただければ、あ国の部税金差の追加計上分等特定できますんで、まあこれはラッキーポイントだろうな。だから今回ですね、一応第2問、第2問の段階で配点付けさせていただいているのが10点、全10点付けさせていただいてますが、まあ丸5番あたりは致し方がないとね、仕分けは定型的ではあるけども、それができなくてもまあ仕方がないかなというところを含めても、まあ、少なくとも6点ないし8点は取れる。で根本的に今日の理論に関してはまあ記述内容も相当書きやすいはずなんで、でしょ。だって区分法だの独立処理だの評価換算差額等トレーディング、こんなのも書けるでしょ。でそうなればまあまるまる4つ取れなくてもね、5つのうちの4つが取れなくても最低限3つは拾ってくださいっていうのは基本のスタンスじゃないですか。そうすると今日の理論は3つ拾うっていう意味では十分これは達成できると思うんですよ。で達成できればもうこの段階でですか、第2問と合わせていただいてですよ、10点超えるんですね。ってことは足切り回避はできるんですね、でしょ。でこっからあとはもう点数の上乗せですよ。で点数の上乗せを図るために回答するのが第3問以降だけど、第3問ももうほんと基本ですか、ほんと基本で、ほんと基本ですんで、これはちょっと満点狙ってほしかったなっていう気が僕は個人的にしますね。のれんを含んだ減損会計、減損手続きの扱いですけど、これね、まあ、当然ね合併してうんちゃらかんちゃらって話になってますよね。で皆さん方もともとね 2000×1 年の段階で落ち社という会社を合併した、で合併直後のね後者の BS はこうだったって話が載ってて、さらにその後資料2番とかチェックしていただくと、合併に伴って皆さん方が引き継いだ後者保有の A 事業と B 事業、それぞれに帰属する資産負債のデータなんか与えられてます。与えられてますけどね、当然まず皆さん 2000×1 年に合併やった時に引き継ぐ資産負債って全部自家で引き継いでますから、そうですね、全部自家で引き継いでます。ってことは設問1番で言ってます、合併直前公社の諸資産の帳簿価格いくらですか、もう簡単でしょ。これ資料1の2見ていただければ合併直後の BS があって借方諸資産載ってるでしょ。で諸資産載ってて、そっからですよ、落ち社の諸資産の自家合計ねえ、さっぴいてもらえればもう400万出ますんで、こんなのは何の論でもないですよね、ただの引き算ですから。でその上で具体的に合併手続きを当年度末 2008 年7月にやるでしょ。でその時に当然もう皆さん方、資産グループ A、 資産グループ B、 すなわち事業 A と事業 B がそれぞれ資産グループになりますから、それに帰属するのれんについては、オツ事業を買収、ごめんなさい、オツ社を買収した時のですか、 A 事業 B 事業の公正な事故の日に基づいて現時点ののれんの部下を安分しなきゃいけない。じゃあ現時点のれんの部下っていくらなのっつったら、 2000×1 年に計上したこののれんについては当年度末に至るまで、前期末まで何回決算やってるか、7回やってるんですね。ってことは未消却残高3年分ですから、それを
買収段階における構成時間に基づいて事業 A と事業 B に案分をする、ね、でその上であとはより大きな単位でグルーピングをして手続きを取ればいいんだから、まずは個別資産グループごと、例えば事業 A であれば資産スモール A1 と資産スモール A2 と2つあるでしょ、それぞれまずデータ与えられてんだからね、個別資産ごとに対して減損手続きする。そのためには当然ですけど現時点すなわち当期末における僕が出さなきゃいけないですから、その減価償却要領なんかも全部載ってますんで、そういった基本の過程を追ってっていただくだけなんですこの問題。だから工業部減価計算の問題なんかに比べてもこの問題は何のひねもないです。本来的にやるべき作業をしっかりと終えるかどうか、だからそこをしっかりと覚えられてるかどうかなんです。だから逆に言うとそういったね、各手続き段階でのですか、いかなるデータを用いてどういう計算をするのかということをしっかり捉えておかないと、多分今回ごっちゃになってわけわかんなくなります。普段皆さん方にやっていただいている多くの減損手続きというのはもう計算手続き、減損の本格的計算手続きに入れるようにデータの下準備をやってくれてるわけですよ。でしょ？だからそれを皆さん自分でやんなって言われてるだけですから。ただやんなって言ったってそのデータ把握は確かにね、のれんを買収段階における各事業の時価の比率の配分とかこういうのは一級でやった話です。ただ、資産スモール A とか資産スモール A の1か、資産スモール A の1、資産スモール A の2、現時点の僕が出しましょう、こんなの3級ですよ。だからそういう部分の過程をしっかりとやってっていただくことができれば、あとは普通にね、ご自分で減損手続きの過程を追っていくことによって点数を伸ばすことができたというのが今日の問題の特性なんです。だからこれね、僕ちょっと個人的に思うんですけど、ていうかまあ多分多くの先生がおっしゃるとは思うんですが、今日第3問多分正答率相当高いですよ。本当に決して僕大げさなこと言ってるんじゃなくて、問いの1番なんかこれただの引き算だしね、で問いの2番、問いの3番、問いの4番、もっといや問いの5番もそうなんだけど、ちょっとね、図抜けて難しいという感じがしない。で、あえて言えば問いの5番あたりを答えるときにはのれに対する減損損失の配分手続き基本の過程ではありますけどね、そういったところをしっかりと押さえておかないとやっぱり大変だとは思うんですけども、ただもう問いの4番までは本当に普通に計算過程を追うだけなんで、もうそうするとね、問いの4番なんかはもう十分点数取れるでしょうから、そうするとここまでで、2点が4点、4箇所ですか、8点で、そうするとやっぱね、第1問の出来栄え状況にもよるけど、第2問でもうそこそこできるはずですから、4つとか取れるはずなんで、これうまくするとですね、まあ、20点とかいっちゃいますよ、全然で、全然いっちゃいますんで、そうするとやっぱりかなり楽だよね。足切りは十分返してて、そっからプラスで10点ぐらい乗せられてるでしょ。で、端的に7割合格を等しく均等配分すれば1科目あたり17点18点ぐらい取ればいいわけですから、でそうすると会計額だけでもね、足切り回避のラインを超えて、まあ、2点前後上乗せが図れてるって状況ですよね。で、上乗せが図れてるよっていう状況がまずできたと。で、できました、じゃあその前提でということを考えて最後連結会計はどうすんの。もう連結会計、結論から言いますよ皆さん、この連結会計ね、包括利益計算書を作りなさいとかっていう話も出てますが、正直言って包括利益計算書をですね、連結財務諸表の内部に組み込んだ形での問題っていうのはほとんど皆さん演習実績も少ないと思うんで、ちょっと多分できないです。で、包括利益なんかもいいんですが、もっと言っちゃうとね、この問題、まあ皆さん問題解き始めた時に気づくかどうかなんですけど、これ今回段階取得ですね、ですか、ごめんなさい、段階取得で追加取得ですね、失礼、追加取得あります。皆さんは2000×1年3月末の段階で 60% 株式取得ですから、もうここで連結始まってんです。で、当期末 2000×4 年3月末、ごめんなさい、前期末ですね、 2000×4 年3月末に 20% の追加取得やってます。で、追加取得やってるんですけど、ここまでが一連の話としての返し分けの領域になるんです。で、そうするともう皆さん、まず返し分けが追加取得って相当めんどくせえなと、ね、普段やり慣れないからめんどくさいなというようなところが出てくるでしょ。で、なおかつこれ連結始まってからもう数年経ってる、4年目とか3年目とかね、
話になるから、まあ一旦チャレンジしていただくのは全然僕止めないんですけど、これ結論的に言うとですね、この問題はいわゆる資本連結手続き、投資と資本の相殺とか、活期の利益剰金増加高の引き合い株主持ち分振り替えあるでしょ、あれね捨てです、やんない方がいい。やっていただいてもいいんですけど、この問題それがすげえ難しいね、もうそれはもう段階とか入っちゃいますからしょうがないんですよ。だからここね、じゃあどうやって問題解くんだいって言った時に、これはもう以前僕授業中にもお話してるんですけど、この連結はねですか、資本連結手続きが全体としては難しいんです。だから全ての内容を解き切ろうと思うと、資本連結開始で開始仕分けの領域の中で非常に難しくなるんで、もうそこは基本的に捨てです。で捨てになるってことは、もう利益剰余金を含んだ SS とか貸借対照純資産の部とか、ほとんど点数取りにくくなりますから期待できないです。できないんですけどいいんです、全然。じゃあ皆さんどこで飛んだって言ったら、これ問題文でいいや大多数を占めてますけど、のれんの焼却以降ですね、当年度において必要となったいわゆる成果連結、年度独自の修正ですね、これバーって載ってんじゃないですか。ここに関するものだけもとにかく連結修正仕分けをしっかり考えて、で一つ一つ仕分けを切りながらそれを集計し、連結修正仕分けを切った項目、すなわち切った段階で用いた勘定だけを集計をやって、個別財表のデータに集計をやって回答用紙に移すと。でその年度独自の修正を正確に仕分けして回答紙に移しただけでも、これうちの予定を予想配点で言えば足切りを大きく超えます。で今までの連結の問題の傾向からしてですね、このいわゆる年度独自の修正項目などがちゃんと仕分けできている段階で足切りにはなってないんです。で僕はそれで良かったと思う。だこの問題は逆に言うと、資本連結一旦チャレンジしてもいいんですが、買い仕分けの領域チャレンジしてもいいんですが、すげえ難しいです。そこめんどくさいです。でこれはね、経験がものを言う。でこういうレベルの煩雑な問題をどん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 やってるのは、一般的にはやっぱ公認会計士の受験生ぐらいの話だし、でこの全部とは言わないですけど、担当式のまず合格目指そうぜっていうレベルの人たちではちょっと厳しいと思います。その先行く人たちです。であれば何のことなく解くと思いますね。でそうじゃないと思うんですよ。もうその上行っちゃってるから、ここでハマっちゃダメだね。ただもう僕はこれ授業中にもずっと言ってきたんですけど、連結の総合なんてものは開始仕分けの部分がもう難しいのは分かってんです。もうそもそも面倒くさいんです。で逆に言うと、年度独自の修正をある程度まとめて出してくれてる問題ってのは、ここで取りなっていう意思表示なんですよ、出題者の。だまさに今回の問題なんかその形じゃないですか。だいたい問題ってのは最初にね、前提条件があったらば個別の財表が載ってた上で年度独自の決算整理事項と連結修正事項が載るんです。でしょ、順番入れ替えてる。まあそこまでお作りになった先生がお考えになったかどうか分かんないけども、ですか、こんだけメインだってドーンと最初に書いてある話ですよ。そっちに視点切り替えればそれでいいじゃないですか。で連結修正仕分け、年度独自の修正なんていつやったって大体同じなんだしわけでしょ。ってことはもうこれこそまさに取りどこでしょ。でそこをしっかりやったらば、にさっきの話じゃないけどね、会計学が今回はもう図抜けてやりやすいんですよ。だったらばに会計学をじっくりやるための時間をそっちに回すとか、そういう形での回答スタンスというものの切り替え、これがやっぱ必要だったと思いますよ。でそうすれば結局これで足切り回避してもらってね、例えば11点12点が取れれば年度独自の修正だけでそれだけ取れますからでしょ、ね、でそうすると合格目安としての17から18ぐらい、18と考えたって6点足んないんですけど、6点足んないって言ったらでも工業、会計学の方でおおむねさっきの話じゃないけど20点ぐらい取れたらもう2点カバーできてますよね。ってことはあと4点足んないわけでしょ。公言40点20取れたらばもう70超えるじゃないですか、受かるじゃないですか。そういう形なんですよ。それがうまいこと判断ができたかどうかだったよね。まあただこれはもう結果論、試験が終われば何とでも言えるんでね、もう皆さん方試験の問題に向き合ってる時には当然一問でも多くやろうというふうに思っていただいて一生懸命やってくださってると思うんです。思うんだけども、まあ今日はその見極めですよね。しっかりと取るべきところというものを見極めた人がやっぱちょっといい結果につながるのかないう気がしました。まあこれ結構大変なんでね、UIS でやるのは本当に大変なんですが、
ただ従来からこれは僕もお話ししてる通りね、やっぱね今現在の一級の試験、こういうテクニカルな要素っていうのは絶対的にやっぱ必要なんだよね。だからそれをしっかりと身につけていただいてさ、対応できるようにしていただけたかどうかというところが今日の問題の成果、どういう結果になるかっていうところに結構大きく響くのかなという気はしましたね。まあただね、皆さん一生懸命やってくださったことは僕もよく分かってますね。いろんなところで目にしたりもするしさ、みんなねそれなりに置かれた立場の中でね、忙しい時間をやりくりしながらね勉強してくれてるのもよく分かる。だからみんなにできればね合格していただければ、僕も非常にそれで嬉しいんだけど、まあそれは最終的な採点結果としてね西尾さんの方がご判断することですから、ね、僕がどうこういうことではないけども、ただまあ僕の方からね皆さん方にあえて言えるのは、まあ何にしたってここに至るまで皆さんよく頑張ってくださったと思います。まあ実際問題は僕はお一人お一人の姿を見ながら勉強してるかななんてチェックをしたわけじゃないので細かいところは確かにわからない。でもね僕の経験上言えるけど、本試験の会場に行ってその時問題と向き合って一生懸命問題解いてきてくれた人たちっていうのは少なからず今日に至るまで一生懸命努力してくださってることはもう絶対間違いないです。なぜならば一級の試験というのもね、三級二級もそうだけどさ、申し込みをしていただいた後にですね受験会場においでにならない方がそれなりの数いるんです。で僕は受けに来ない人たちを否定するつもりはないです。それは自分の判断だし、特に一級に関しては今自分が受け行っても意味がないという判断をされたということだと思うんです。で逆に言えばね、そういう判断をしないでですか、試験会場に足を運んだ人たちってのは当然それに向けての準備をした人であることは間違いない。もっとやっとけばよかったとか、ああすればよかったとか、試験が終わった後はいろんな後悔出ますよ、人間ですもんね。もう完璧に準備ができてもう後悔なんかないよなんて人はほとんどいないですよ。どんなに点数取れたって、ああもう少しこうすればよかったなっていうのは出てくる。でもそれっていうのはやったから初めて出てくる話よ。何もやってこなければ後悔なんかしないでしょね。いやもうやってねえんだからできねえわと、そりゃそうだで終わるじゃない。普通はそうですよ。やってないのにできないできないって悩む人はいないですからね。やっぱりもう少しこうすればよかったとか、ああすればよかったっていうのはそれなりに自分の中でやれることはやって、でももう少しこうした方が良かったんじゃないかなっていうのが出てくる。それはやった人だけが感じることができる気持ちなんです。だから皆さんは今日試験会場に行って一生懸命答案を作ったね、それはここに至るまで一生懸命努力したからこそそれができてるね。何が言いたいかっていうと、もうとりあえず今日に至るまで皆さん一生懸命いろんなものを犠牲しながら頑張ってくれたと思うんです、ね、でさっき僕2級のね時にも言ったんですけど、今日さ昨日まで東京すごい暑くてね、ほんと外歩くともう汗ばむぐらいで、僕なんか大体こうやって上着着てるんでね、ほんと暑かったですもん昨日は。暑かったですよ。30度ぐらいあったのかな。でところが今日はもう朝起きたら20度ぐらいでしょ、涼しい。で歩いてる分にはね、気持ちいいなっていう陽気なんだけどさ、でもやっぱりこんだけね気温が1日でガラッと変わったりするとさ、それは僕みたいな鈍感な人間でも体に負荷がかかるんですよ。でましては皆さんね、試験に向けて一生懸命勉強してたから睡眠時間もちょっとおかしくなったりもしてるでしょ。そうするとね、これまでやっぱり気張ってるからなかなかそういうのって出にくいとは思うんだけど、試験が終わって気が抜けるとね、やっぱりちょっと体調なんかこれまでの疲れがどっと出て、ね、体調崩しやすかったりもするからさ、まあちょっと今日明日ぐらいはっていうのかな、まあちょっとまず体力の回復をしっかり測ると、でそれができたらね、まあじっくりこの回答解説模範解答なんかを見ながらね、ご自分の答案内容との付き合わせ確認をしてみるという形にねしてください。まあ模範解答は悪夢な私どもが開示している予想に過ぎませんので、実際の配点なんかは違うかもしれません。まあ多分違います。でなおかつ一級は調整があるんで、ね、そこは何とも言えませんけども、ただ一つの目安にはなるはずなんで、ね、そういったものをご活用いただいて見直しをしていただければいいかなと思います。
ね、まあ何しても皆さん本当にね、長い間今日に向けて勉強してきてくださったと思うんでね、そこはもうただただ敬意を持って皆さん方にねお疲れ様でしたと申し上げたいと思います。今申し上げた通り、まあ気が抜けると本当に体調も崩しやすいんでね、まずはしばらくの間ね、気持ちと体をね、リフレッシュすることに専念をしていただくといいんじゃないかというふうに思います。とは言ったって明日は仕事だし明日は会社だしいう方がほとんどでしょうけどね、まあ、徐々に徐々にでいいですから、そこら辺体力回復を図りながら必ず回答等との付き合わせ見直しはねやっておくようにしましょう。以上で回答解説講義は本日終了でございます。皆さんお疲れ様でございました。